きチャンネル。よっ。さあやってまいりました。毎週月曜日、佐々木智也の、全試合全カード総チェックということで、今日はね多分短いよ皆さんね、短いのでしっかり見てください。お願いします。さあ行きましょう。パ・リーグから楽天オリックス、火曜日9月4日、4対3楽天で、5日6対5楽天、そして昨日9対6オリックスということで、まあ2勝1敗で楽天の勝ち越し。1週間で見ると楽天は3勝3敗、そしてオリックスが2勝3敗1分けということで、ね、1週間を終えましたけども、火曜日の試合、まあ、楽天はね、則本がベンチ裏で転倒して緊急降板というところで、この近藤がね緊急登板しましたけども、1イニングね、まあ、フォアボール1つは出しましたけど、まあ、しっかりねこの緊急登板を、無失点で乗り切れたかなっていうね、こういきなり言われて出ていくって何気に難しいですからね。しかもそんなね、見ててあれバタバタしてる、打たれてる、フォアボール連発、あ準備してあるかもで行くんじゃなくて、則本怪我したから行ってみたいな、そんなのなかなか想像できない中でね、まあ、1イニングしっかりね、まあ、フォアボール出したけども抑えれたっていうね、近藤グッとね、いいピッチングできたんじゃないのかなと。あとまあ初物で言えばね、新人黒川選手が初スタメン初打席、まあ、ノーアウト満塁でね、ライトに犠牲フライグッと、いきなり初スタメンの初打席が19歳、いきなりのアウト満塁っていうね、まあひょっとしたら引きが強いかも分かんないんで、これからのね、活躍にさらなる期待していきたいなと思いますし、で5回ね、足立が今季初のね、レフトへのホームラン、足立5バッティング、まあ、ここはね、楽天は前半ね、太田が、打線もねしっかり打って、いい形で、活躍してましたけども、ここに来て、まあ、登録抹消などもありね、まあ、足立、自分にねチャンスが回ってきたところで、まあ、今ね打率的にはね全体的に今日終わって1割4分とね、ちょっと打率的にはかなり低い、ちょっとどころじゃない、かなり低いですけども、まあ、ここでねしっかりアピールして、まあ、楽天のね、最低でも A クラス、そして優勝目がけてね、かなり大事になってくるんじゃないのかなと。あと、まあ、3回6回ね、浅村が、2ホーマーと200号ホームラン、グッズおめでとうというところで、もう一気にねホームランパンパンパンっていうところで勝ち切れたっていうところはね、正直大きかったかなと。まあでも勝ちはしましたけども、2回のね、まあ、鈴木大地がセンター前ヒット、ね、ロメロライト前で小田が後逸してノーアウト2、3塁を作って、茂木フォアボール満塁で、ここでね黒川先ほど言ったライト犠牲フライ、ここでね1点止まりってなったところがね、終盤ちょっとギリギリの戦いになったかなと。ここでね一気にパンパーンと得点つなげてればね、もっと余裕の展開にできたかなっていうところもありますけど、まあそういったところはねオリックスの山岡がね、まあ、踏ん張ったかなと。まあ、7回ね108球8安打9三振2四球4失点とね、まあ悪くなかったし、いいピッチング、いい球っていうのも非常に多かったんですけども、まあ3つのホームランどうしたっていうね、その時だけ甘めに入るっていう、まあ、そこをね、まあ、足立、浅村ともね見逃せなかったっていうところがね、非常に大きなバッティング、大きな得点につながりましたけど、まあ、そこのね失投だけがちょっとね悔やまれるかなと。あとまあオリックス打線でいうとね、6回、7回、9回と宗、福田、佐野とね盗塁を絡めてチャンス拡大していって、なんとか逆転っていうところでね、まあ、得点はね6回のみっていうところで、まあ、後続続かなかったかなっていうところで、最後ね、まあ、1点差敗戦という形になりましたかね。で水曜日6対5というところでね、まあ、この試合もですねオリックスはねヒット10本打ってるんですよ。でも2本ツーベース2本だけどほぼ単打、逆に楽天は一発の楽天というところで、まあ、ホームラン、3本ヒットは6本だから、ヒットでいうと楽天の方が少ない。その中で、まあ、ホームラン3本、田中がね1回ツーランで5回にソロで、浅村スリーランと、これパンパンパーンと2日連続ホームランでね、一気に得点してから勝ちに結びつけるっていうね。オリックスとしてね、ホームランを防げる配球って正直フォアボール以外ないんですけども、そういったところでねこのホームランが効いたかなと。まあ、オリックスはね2回表ジョーンズがレフト前で、松井ね、レフトへツーベースで、中川レフト前、西野のねセカンドフィルダースチョイスっていうところで、まあそこもねハーフライナー気味になったんで、まあ、サードランナーねスタートちょっと遅れたところね、そこ浅村判断としてはナイスだったんですけど、あそこねちょっと握り替えたね、ちょっと握り替えたワンテンポ遅れたことによってホームがセーフになった。あれ 1A で握り返さないでパンパーンと投げてればタイム的にはアウトだったと思うんで、判断は良かったんですけどね、ちょっと技術的でミスがね、失点フィルダー処理数になっちゃったかなと。でその後ノーアウト1塁になって、まあ、伏見がね、ショートゴロで、ワンアウト2、3塁で、まあ、大城がレフト前で、ワンアウト1、3塁福田レフトフライの杉本ショートライナーとね、ここでもう1点いければね一気に勝ち越し、
できてればっていうところはありましたけども、このね2回の表ビッグチャンスね、まあこのフィルダーチョイスとかまああったりしながらのビッグイニング作れるところで作りきれなかったって、もう1点いっとけばっていうね、まあここが唯一のキーポイントだったかなっていうところはありますね。で昨日の試合、まああのオリックスはね初回伏見ワールドピッチ止めれます、はい、あれはちゃんと止めれます。で進塁許して、サード刺してやるぞって言ってピックオフプレーでボートーバッとね、必死さは伝わってきたんですけど、だいぶボートで、まあ、ここでねいきなり3失点っていうところになりますけど、でも伏見その後3回チャンスでねレフトへのタイムリーグね、まあ、ミスはミスでねやってしまったものは仕方ない、その後にこうね打つ方でしっかりタイムリーという形でね、チームに貢献できるっていうね、そのマイナスをプラスで取り返すっていうのもね1試合の中でやるっていうことが非常に大事なんで、そういったところはね伏見のその3回のねタイムリーっていうのは非常に良かったんじゃないのかなと。でもさすがにオリックス打線吉田5打数3安打5打点2ホーマーもう勝ちます、もうイチローさん超えデカデカと24戦連続ヒットっていうところで、基本的にこの24戦のヒットを見てると反対方向っていうのが非常に多かったんですよね。でホームランっていうのは非常に少なかったんで、あ単打狙いもしくはコンパクトにっていうところでこのヒットをちょっと重んじて打ってんのかなっていうところを感じてたところもあったんですけど、パンパンって昨日ホームランを2発打って、まあ、あのセンターとねライトにっていうところで、それは俺は勝手に思ってただけだったなっていうところをね思いましたけど、パリーグ記録が32試合の長生きさんです、日本記録が高橋芳子さんのね33ということで、まああとねまだ9試合ありますけど、まあ、今後のね活躍期待したいなっていうところもあります。そしてですね、まあ、楽天で言えばですね勝てるチャンスはあったんですけど、なかなかそこで勝ちきれなかったっていうところで、もう黒川でと言ってもいいですね。やっぱりねいきなりノーアウト満塁が初打席で回ってくるっていうところでね、やっぱり持ってるっていうところもあって、昨日の試合も初回黒川がねライトのタイムリーと、おいいねーっていうところで5回裏、ワンアウト1・3塁でね三振で、その代打ロメロがねレフトフライで、7回裏ワンアウト満塁で、セカンドライナーで島内が飛び出してダブルプレー、これはね島内の飛び出しが悪い、バッとね黒川としてはね体勢崩しながらもしっかり捉えれたんですけどね、まあセカンドライナーで9回ノーアウト1塁で4、6、3ダブルプレーと3打席後期で回ってきて、で最後逆転の目をかけたチャンスメイクの打席っていうところで、まあ、全打席ねこういう風に大きい場面で回ってきて、まあね新人なんだからとか若いんだからって、まあ、言う人もいますけど、やっぱりね試合に出たらベテランも、新人も関係ないっていうところでね、まあ、この黒川のところであと1本ねヒットが出てれば、どっかのね打席でヒットが出てればひょっとしたら、楽天の3連勝っていうところもね十分狙えた試合だったかなと。で、まあ、この試合黒川ね5打数1安打1打点と、まあ、ここからねキャンプで見ましたけど本当に素晴らしい選手ですし、ここからねこういう後期でいきなり回ってくるっていうことはやっぱりなんか持ってるはずなんで、その持ってるものをね結果に結びついて今後ね大きく羽ばたいていってもらいたいなっていうね、楽天オリックスの3連戦でしたね。さあ続いて今日は短くしようと思ったら楽天オリックスだけでもう10分、はい、ソフトバンクロッテ金曜日4日3対4ロッテで、5日4対5ロッテで、日曜2対4ロッテ、ロッテ3連勝、もうソフトバンクがカモ状態、はい、オリックスもカモにしてたけどソフトバンクも今年もカモにするっていうね、戦いになってますけども、ソフトバンクは今週1勝4敗1分け一気に借金3、8連勝からの、ね、でロッテ週末勝ち越して1、2、3、4勝2敗で貯金2ということでね、もう首位ソフトバンクと 0.5 ゲーム差まで詰め寄るっていう形になりましたけども、金曜日、前半は完璧にソフトバンクペースで、後半ミスを置くロッテ流れがいったっていうね試合展開になりましたけども、まあソフトバンクはね3回裏川瀬がね、ライトへツーベース打って甲斐がアウトになってワンアウト2塁で、周東のねセカンドゴロ、中村の守備がねもたついてバーッと、これがねタイムリーになっていくと、まあ、下位打線でね1点取ったっていうのはねここ大きかったかなと。でグラシアルがね4回9回2本のホームランっていうところで、まあ、グラシアルの復帰は非常にやっぱり大きいなっていうところもあります。しかし中村柳田が4打数0安打とちょっとねノーヒットになって得点源がね減るっていう形になりましたし、まあ、8回裏ね下位がセンター前打ってセーフティーでシュートはね、サード内野安打でこうノーアウト1、2塁ここで上林のバンド失敗キャッチャーフライで甲斐が飛び出してダブルプレーというところで一気にね、逆転の目を積むっていう形になりましたけど、田村のね、反応も非常に良かったですし、その後の処理もね良かったと思いますけども、まあ、まずバントが悪い、
でバンドが悪いのと同時に回がねフライ上がってんのにそのまま三塁で走り続けるっていうね謎の飛び出し、あそこはやっぱり止まらなきゃいけないね。あれを飛び出したんじゃちょっと判断悪いって言われても仕方ない。もうバッとバッとっていうね、上林のバントがバットで甲斐の飛び出しもバッとみたいな、もう本当にね自分たちのミスで、ロッテのね逆転の芽を摘んでしまうっていうね、自分たちがねっていうところもありましたし、まあソフトバンクはね途中ね継投のっていうところもね、これもね ZOZO マリンでの試合をね見てるかのように香山をね、もう正直菅野から香山で良かったんじゃないのかなっていうね、で安田からでそこで打たれて香山がね、で安田から出てきてデッドボールっていう、あれ ZOZO マリンもそんな展開だった、俺その解説したような気がするなっていうような、同じような試合展開で、なんかまあモイネルをね休ませるっていうところで、それだったらムーアがねあの回田村まで投げ切ってもよかったんじゃないのかなと、でその後バンドっていうところのね回の頭からっていうのでもよかったんじゃないのかなっていうね、まあ工藤さんもねコメントで負けたら何でも言われるっていうところでね、言ってましたけど、それはもうね負けたら何か言われる仕方ないっていうところで佐々木もコメントします。逆にロッテ石川カットボールがね非常に良かったっていうところで、まあこのね対角線、まあ悪くなるとねストレートがシュート回転するところを今年はまあ今連勝中、特にこのねカットボールが非常に良かったんじゃないのかなと、でカットボールをしっかり投げることによってアウトコースへのツーシーム、シンカーのこのコンビネーションっていうのが対角線で非常に生きた配球がね田村の方もできたんじゃないのかなっていうね、まあ、これによりねシンカー頼りにならなくて済むっていうところで、このカットボール非常に、有効な投球がこの試合できたんじゃないのかなと、まあ、この練習中はね非常にできてるんじゃないのかなと思いますし、まあね先ほど上林がねバンド失敗で回の飛び出しありましたけども、ロッテはね6回表安田がライト前、中村フォアボールでこう佐藤がねきっちりバンドを送って、まあ、井上のねショートゴロの間に行って、まあ、もちろんね内野手は1点 OK ですよと定位置に行ってたんで、まあ、内野ゴロさえ打てば1点入る形で、まあ、状況はね、まあ、ソフトバンクとちょっと違うかも分かりませんけども、こういったところでね非常に1点を取っていくっていうのも最後この1点差につながったかなと。で7回表ね一気に逆転というところでワンアウト一三塁ね菅野が同点タイムリーグッとね、ライト前に打って、まあ安田の打席でねダイソー和田でしっかりね盗塁グッとで、その後デッドボールで中村が2点タイムリーグッと、もうグッとグッとグッとの一気に逆転っていうところで、まあ試合をねまあ決めたかなっていうところもありますね。だから逆にちょっとねソフトバンク小道さん連戦ね、ロッテは増田を今まで2試合連続登板で休み3連投っていうのはなかったんですけど、まあ、その封印を解いてね3連投っていう形にしてますけど、まあ、モイネロもねもうちょっとこのその前のオリックス戦に休んでソフトバンクとロッテにね、まあ、相性悪い中でロッテ に投入してもよかったんじゃないのかなと、ちょっとねロッテとソフトバンクでこの直接対決での温度差がね出てんのかなっていうような印象もありましたね。で土曜日4対5でロッテというところでね、まあロッテは初回ノーアウトに一塁、京太がバンド失敗で安田654とね、謎の、ダブルプレー、まあ、ソフトバンクとね守備陣体系は良かったかなっていうのもありますし、前回ね森藤さんとテレビ東京の副音声でやった数字を3つ言ってくれれば全部ダブルプレーが成立するよゲームっていうのをやってて、このダブルプレーがあったんでやっぱりできるなっていうのをね再確認したダブルプレーでしたね。その何の話っていう人はねここに載せてもらってますから、これ見返してもらえばそのねもう943ダブルプレーとかっていうのもできるっていうね、数字を3つ言ってくれればダブルプレーは完成しますよっていうゲームをしてたんでね、それちょっと見てくれれば楽しいかなと思います。そして1対2で迎えたね6回裏ワンアウト1、2塁、まあ、栗原のね、セカンドゴロ、中村ね打球弾きファーストへスロー、その月にね柳田がホームインっていうところで、まあ、中村バーッとちょっとね守備でもたもたしてんなっていうところもありますし、ロッテはミスしちゃダメだよっていうところもあるんですけども、まあ、柳田のね走塁っていうのもねグッと非常に素晴らしかったかなと思います。そしてねグラシアルもその時にね三塁へ行ったっていうのもグラシアル君ね、あそこでもたもたして二塁で行くとねその後の1点入りなかったところをしっかり三塁まで行ったっていうのもねグラシアルの走塁も良かったかなと。でまあ2アウト1、3塁になってね井上ファンブルタイムリーエラーでね、まあ状態をねもう取ってそのまま二塁で投げればね良かったものの、まあ取れないっていうところでね、まあ、タイムリーエラーになっておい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 ちょっとミスしちゃってるよっていう試合展開になりましたけども、なんとその次の回7回表ね、先頭加藤がサードゴロ、松田エラーということで、もうエラーのお返し、それからの3失点というところでね、せっかく相手のミスでね得点に結びつけたのに自分たちもミスをして相手にお返し点をねもう一回返すっていうね謎のお返しプレー、でワンアウト2、3塁になってね、まあ、レフトサイン中村がねツーベース打つんですけど、あれグラシアルももう何回も見たんですよ映像で守備位置とかも。
あれ本当に無理なのかなっていう、結構緩い打球だったし、無理なのかな、取れたんじゃないの、チャレンジしなかったのかな、この映像マリンでも見たなっていうね、デジャブかっていうような感じでしたけど、あそこどうなのかなっていうところは今も疑問にあります。そして最終回ね、まあ、三塁ランナー周東という形で、まあね、走塁ね、二塁からワンバウンドちょっと弾いたのをね、三塁の行くっていうね、やっぱ周東の貪欲さ、走塁のスペシャリスト的なね、判断力ね、でその後川島がセカンドライナーで飛び出してダブルプレー、これはもう仕方ない、もうあれはもうギャンブルスタートだったから、ギャンブルっていうのは当たったらスタート、その代わりライナー行ったらダブルプレーになっちゃうよとか、ライナー気味の外野フライになったらタッチアップできませんよっていうのは、まあこれはリスクも承知でやってることであって、まああれはもう隙がなかったなと、あれゴロだったら本塁セーフだったところがね、まあそういったところのまあ誤もあって結局1点差ロッテが勝ちで、昨日の試合はね、まあ2対4とロッテが勝ったわけですけど、ロッテはね、なんて言っても昨日の試合ヒット3本しか打ってないっていうね。あと楽天オリックスで言い忘れてた、移籍に2戦目初勝利飯田グッド、オリックスいきなり言うよ、この前の百瀬と一緒、いきなり言うよ、オリックス飯田グッド、まあ、昨日ね、なんて言ってもロッテ3安打で、勝利っていうところで、5回のね、まあ集中打、まあ、あの田村がねフォアボール出てからバント、加藤翔平グッド頑張ってるね、2軍でもね頑張ってるけど、1軍に来てからもしっかり打って、今3割2分3厘いい形で、ここでね一気に頑張ってレギュラー取りっていうところもね、まあ、長く続けてほしいね、お前いつも単発で終わるから長く続けてくれ。でその後ねマーティン三振でも菅野がね、きっちり打ってからの安田のホームランっていうね、もうこの5回の3安打一気にまとめてね勝ちっていうところで、まあ、結果2対4と勝負がついたかなっていうところもありますけどね、まあ、二木がねしっかり投球できたっていうところも、まあ、素晴らしかったですし、逆にね、まあ、この試合もうソフトバンクはねフォアボール出しすぎっていうね、9個のフォアボールと1個のデッドボールだから10四死球、3安打しか打たれてないのに10四死球で、ちなみにソフトバンクこの3連戦4日が5四球1デッドボールで、5日が5四球で、昨日が9四球1球だから21個の四死球を出してるこの3連戦で、いわば1試合7平均で出してるっていう、でそういったところでね自分たちで自分たちの首絞めてる、もうロッテ打線が怖いのかな、バッテリー含めてもしくはコーチもミーティング含めてっていうところがねちょっと出た試合だったかなと。でもこれ一気にねロッテが3連勝して 0.5 ゲーム差、今週からの、また戦いがソフトバンクは楽天と、ロッテは日本ハムと、あとはあのねなんか台風があって、陸路新幹線で移動してきた形になりましたけど、まあ、僕も一回ね引退してから空路がちょっと飛ばないかもしれない、もしくは飛んでも折り返ししてくる状況になって、仕方なくで、ね、次の日仕事があったんで新幹線で博多から東京まで帰ってきた経験が一回だけありますけど、寝ても寝てもつかないっていうね非常に長い約6時間の旅だったなっていうところもありますけど、逆に今日がねソフトバンクもロッテもね休みだったから良かったですね、今日休んで、まあしっかりといて、またソフトバンクは仙台へね、でロッテはまあそのまま本拠地なんで、まあ、休めるからね、まあ、この移動に関してはこれがもし移動ゲームだったらね最悪だったらっていう、もし仮に今日が木曜だったら明日試合中止だね、移動できないっていうところでね、まあ、もしくは朝新幹線移動、さすがにそれもきついんでね、まあ、試合中止になったかなっていうところは、ありますね。ということで、ロッテ3連勝というところで、ちょっとロッテがソフトバンクに対する思いとソフトバンクがロッテに対する思いがちょっと熱量違うんじゃないのかなっていうところはね、また新たな動画にしてお出しします。はい、はい、続いて日本ハム対西武、4日2対6で西武、で5日6対2で日本ハムで、6日2対4で西武、西武の2勝1敗というところで、西武は今週 1、2、3、4勝2敗で、逆に日本ハムは3勝3敗というところの1週間になりましたけども、金曜日、投手交代の明暗というところで、まあ、西武はね、5回3分の1で2塁ワンアウト1塁でスパッと交代、この時点で2対3というところで、まあ、ピッチャーね宮川が出てきて宇佐美を三振で、平沼をね、セカンドフライと完璧リリーフ、宮川はね前回のロッテ戦も非常に緊急登板になってね、平がちょっとやらかしちゃって、そこから非常にね素晴らしいリリーフしてるっていうね、まあ、投球自体もねグッピッチナイスでしたね。でその後、まあ、平、ギャレット、マスターで、まあ、なんとか逃げ切るっていう形になりました。で日本ハムはね杉浦、6回110球で交代というところでね、ピッチャー交代して堀で、源田にサード内野安打で、金子がバンドして、森がフォアボールで、ここでピッチャー井口に交代して殿崎三振で、その後ね山川がホームラン、まあ、体勢崩しながらね見事にホームランというところで、まあ、打ったね山川がすごかったかなっていうところもありましたけど、まあちょっとねここの、投手リレーが、まあ、明暗分けたかなと、まあ、辻采配がね西武の投手交代で勝ちを拾ったかなと、
あと2回ね、森がツーランホームラン打ってここから巻き返せるかっていうねところもありますね。まあ、このスリーランツーランでポンポンと5点取ってね、一気に試合を決めたかなっていうところもありますね。で土曜日、西武ノリンまた幻惑投球というところで、どんな投げ方をするかちょっと書いてみたんですけど、基本的にはワインドアップ、そしてノーワインドアップ、トルネードで2段モーションっていうね、この4つのパターンあります。でその中でワインドアップからのオーバースロー、ワインドアップからのサイドスロー、ノーワインドアップからのオーバースロー、サイドスローみたいな。でしかもワインドアップからのクイックでオーバーとか、もう何種類あんねんっていう、もうそのね、基本的には本当にワインドアップ、ノーワインドアップ、トルネード2段モーションなんですけど、そっからのね枝分かれ、ワインドアップからのオーバーなのかサイドなのか、またはたまたクイックなのか、2段モーションからのオーバーなのかサイドなのかっていうね、もうその幻惑投球で、まあ、6回115球6安打10三振3フォアボール1四球2失点というところで、まあ、前回よりもね、前回ちょっと高めに行く球が多かったですけど、前回よりも低めにコントロールねしっかりできてるかなっていうところで、まあ、見てて面白い選手だなと思いますね。あと西武はやっぱりギャレットがね誤算だったっていうところで、まあ、3分の2 3安打1四球1デッドボール4失点というところでね、まあ、一気に逆転を許したという形で、まあ、昨日の試合はねギャレットは投げませんでしたけども、まあ、ここまで投げてきて疲れもあるかも分かんないですけど、ここ踏ん張りどころ、西武が上昇するためにはね、やっぱりこのギャレットっていうね中継ぎの一つがないとやっぱりなかなか苦しいんでね、まあ、復調をね待ちたいなっていうところもあります。で日本ハムはね有原104球6安打4三振無四球2失点というところで、まあ、しっかりね投球粘り強くできたことがね逆転劇埋めたかなと。あと6回表ね、外崎三振振り逃げ、宇佐美ね、ブロッキングしないでこのランナーがね走ったんで、ブロッキングしないっていうかね、このしようとし遅いっていうね、でそれで後ろにやって、まあ、僕がね嫌いな球場ナンバーワンに掲げてる札幌ドームのねファールゾーンの広さで盗塁して走った源田がね一気に三塁行って、その後山川のね同点タイムリーを打つっていうね、まあ結局ね日本は勝ったんでよかったですけど、やっぱエースが投げてる試合はそういうねキャッチャーとしてはミスを少なくしていかなきゃいけないっていうところで宇佐美にバッとね。で昨日の試合2対4で西武が勝ちというところで、まあ、西武松本ね、なんとストレート 65% がねストレートっていうところで、2回に失点しましたけど、まあ、2回以外ねほぼ連打も許さずっていうところがね、まあ、勝ちに結びついたかなと。6回104球3三振5四球2失点、まあ、フォアボールはね非常に多かったですけど、まあ、この連打をね許さなかったところで、まあ、大きなね失点につながらなかったかなっていうところもありますし、まあ、ストレートが 65% ってほぼストレートを投げてね、だから3分の2がストレートで、しっかり力強くね抑え込めたっていうところもね非常に力強いストレートが投げれたのかなと、まあ、4回裏ね4回裏に近藤センター前で渡辺フォアボールで、平野はバンドでビアヌエバが粘ってフォアボールで、ワンアウト満塁にしてから、ここからまあストレートストレートスプリットストレートでライトフライで、浅間をストレート3つで三振というところで、まあ、日本はねここで点取っておきたかった、ここで点取っておくとねどうなってたかわからないところを、まあ、この松本はねこの4回裏を踏ん張ったことによってね、まあ、しっかり勝ちきれたかなっていうところもありますし、まあ、森脇、平良、増田とね、まあ、ギャレットはお休みですけども、森脇もね、まあ、最近本当にいいピッチングね、この前回のロッテ戦もしてましたけど、まあ、ギャレットのね穴をしっかり埋めていきたいかなっていう3連戦になりましたね。さあ続いて阪神対巨人、セリーグ4日5対4阪神、5日2対11巨人というところで、昨日腕中止、1勝1敗で阪神は3勝2敗で巨人が4勝1敗、強い巨人もう独走 7.5 ゲーム差2位阪神と、やばいねー。この状況数日後動画に出します。お願いします。金曜日阪神西がね7回3分の2 123球7安打9三振1四球4失点、まあね4失点しましたけど、まあフォアボールを1個で収めたっていうところがね、まあ失点を大きくしなくて済んだかなと。まあコントロールのね抜群グッ、ね、両コーナーしっかり投げ分けれたかなと、まあ、2回ねワンアウト三塁でセーフティースクイズ、俺もねグッと西非常にうまいバント、まあ、その後ねファーストの中島と交差しましたけども、あれは仕方ないですね、まあ、あれで守備妨害取られることもないし走塁妨害を取られることもないっていうね、なかなか難しいっていうところで、まあ、中島ねぶつかってホームに投げれずっていうところもありましたけど、あとまあ6回裏ね糸井がライトへツーベース、代走江越が出て、ノーアウト三盗グッと、ノーアウト二塁で三盗するってよっぽどの根拠がない限りできないところでねしっかり盗塁できたっていうのは素晴らしかったかなと。逆に巨人バッテリーねバッと、もしくは二遊間バッと、ね、ノーマークにしすぎっていうところもありますし、ダイソーで盗塁だから多分行けよっていうベンチの指示は出てたと思うんですよね、もしくは何かの癖、もしくは牽制ないっていう状況、データっていうのがあったのかもわかんないですけどね、ちょっと巨人バッテリー二遊間ともねバッと
ね、でその後サンズがねセンターへツーラン、グッと、サンズすごい。しかもここで終わらずね、その後大畑タイムリーなどで追加点していったところがね、非常に勝ちにね1点差結びついたかなと。逆に巨人ね、戸郷はちょっと悪い時の癖が出たかなと、ストレートがねシュート回転気味で肩が開くのが早いっていうね、まあでもあのいい投球と悪い投球の差がねすぐ分かるっていうところもね、まあ直しやすいかなっていうところもありますし、終盤トントンとね8回7回8回ね2点2点取って、まあ5対0からね一気にっていうところでね、まあ追いつかずっていうところもありましたし、重信がねあと1点届かなかった後手を追う7回ね、ワンアウト一三塁、まあ、ダブルプレーもないだろうっていうねところで、あの重信が出てスリーボールからねピッチャーゴロ併殺打で最後同点に追いつく機会をあの逸したんですけども、でもあれね打つべき、しかもそんな厳しい球じゃなかった、ツーシーム気味かシュート気味の球が、まあ、真ん中寄りのアウトコース低めで、あれをまずねしっかり捉えるっていうことができなかったことがあれだけども、あそこはね打っていかなきゃ、逆にああいうとこで、まあ、見逃していくっていうのもね、まあ、策かもしれないけど、僕はああいうとこでしっかり打ってほしいなっていうね、しかも自分が狙った球があったんだ、だからね打ったことが悪いんじゃない、ミスショットしたことがダメだから、そこのミスショットした内容を踏まえて練習してミスショットしないようにやってきた、ああいうねこれをがあったからといって消極的にならないでほしいですね、重信には盗塁と一緒で積極的にいった中のミスは仕方ないっていうところで、まあ、このバッティングはね正直打ちに行ってもよかったと思います、技術が追いつけば大丈夫。はい、一昨日土曜日2対11で、まあ、藤浪がね4回3分の2 125球9安打9三振6四球11失点で、まあ、その中でね近本小畑のエラーっていうのもあったんで、まあその藤浪一人のね責任ではないっていうところもありましたけどもね、まあでも正直藤浪はねそういうスタイルだから、僕の動画でいつも言ってますけど、5番手6番手の先発投手って考えた時にやっぱりいい時と悪い時の波が激しいのはこれは仕方ない、多分多くの人が言うのは藤浪 のいい時のことばっかり追い求めて言ってるからハードルが上がる、でもね今の藤浪はこんな感じ、いい時はいいでハマる、悪い時はもう大ぶれだから、大ぶれどっちか中段払いどっちかに行く、でこれを先発6番5番手で考えた時に、まあ、ハマったらハマったらでいいし、逆にハマらなかったらもう13連戦だったのかな、でも雨で中止になったから、あのそこら辺のねあの試合日程の差がありますけども、まあ、先発をね中継ぎあんまり使いたくなかったっていうのもあるかも分かんないですけども、登録人数多いから藤浪の時はもう早く変えてダメだったら抹消して入れ替えるっていう、このなんか藤浪対策優遇第二先発みたいなのをつけててもいいかも分かんないですね、まあ、うまくはまればすごいいいピッチングするんで、この大振れになる時の今回は悪い方の藤浪が出ただけでこんな感じだから、俺はいいと思う5、6番手って考えればね、良かったらはまるし悪かったらこの大振れでも今の藤浪はこういうスタイルだから俺はいいと思う、その時にもし逆に振ってねマイナスに振った時にの対策だけ持っといてやっていけば俺は藤浪生かせれると思うっていうような見方をしてます。巨人今村8回117球5安打6三振無失点1四球1失点というところで、まあ、両コースにねストレート良かったし、あとツーシームね左の内、右の外これが非常に良かった、まあ、点差もあってねストライク先行でどんどん攻められたっていうところでね、まあいいピッチング内容できたなというところもありましたけど、ストレートツーシームグッ良かったね、まあ、今後ね今村がローテーションをねしっかり守っていければさらに厚みが増すなっていうね、巨人阪神戦でした。さあ続いてヤクルト中日、金曜日9月4日、2対4で中日、そして5日1対3で中日で、昨日は10対3でヤクルトというところで、まあ、金曜日ね中日柳4回66球4安打4三振無四球2失点、5回表0対2で、ね、2点差で迎えたワンアウト2塁のチャンスで代打で交代というところで、分かりすぎるぐらいのふてくされて顔出し、味方のタイムリーホームランがその後出ても態度が悪いあの前回まあもともとねちょっと黙ってたらちょっと目つきがねちょっと悪いようなタイプかなと思うんですけども、その態度にバッとね、チームはね勝ったわけで、まあすごい大きなことで、まあ、気持ちは分かる、正直そんな悪くないのになんで交代なんだよっていう気持ちは正直分かります。しかもねエラーとかでね失った点数もありますし気持ちは分かるです。でもそれをあからさまに出しちゃダメ、まあ、俺も人のこと言えないけどね現役の時はね言えないけども、だからあそこはねコーチがもっとケア必要、その試合中でも
その柳をね説得したりとか、その気持ちをね、監督はこうなんだよっていう気持ちを伝えたりとか、コーチも含めた、試合中のねケアが必要だったんじゃないのかなと思いますし、まあ、チームはねチームが勝つためにやってるわけで、個人の成績を上げるためにやってるわけじゃない。でしかもね、まあ、その後、まあ、代打の医療はね三振してしまいましたけども、まあ、その後きっちりね逆転して4対2で勝ったっていうところで、まあ、戦略的には勝ったイコール間違いじゃないっていうところになりますしね、まあ、そういったところね、ちょっとコーチとのねコーチのケアが必要。気持ちはわかる、でも出しすぎ、誰でも分かっちゃう、ふてってんのが。あとカメラマンもちゃんと湧いてる、だからバレちゃうね。はい、どこもあります。5回、あと2アウト2塁でね、大島が、セカンド内野安打っていうところでね、アルモンテインコース厳しい球をね、同点タイムリー、ツーベースね。で、決勝ツーランが高橋、フォークボール。見逃せばね、ボールだったかなっていうところをね、しっかり打ったこのアルモンテ、高橋、グッドグッド。ね。で、大島のね、あの詰まってラッキーのね、内野安打も行きたかなっていうところもありますね。で、ヤクルト高梨ね、悪くはなかったんですけど、投球自体でね、ちょっと相手がね、上回っちゃったなっていう、まあ、状態が良くても相手が上回っちゃうとね、打たれちゃうっていうところがまた難しい問題。調子が悪くても相手が上回れなかったら抑えるっていうね、ところもあるんですけど、まあ、高梨自体はね、僕は悪くなかったんじゃないのかなと思います。そしてね、又吉、2回1安打、好リリーフね、ちょっと浮き上がる球、浮き沈む球、ね、村上の時はちょっと浮き上がって、でね、塩見の時はちょっとこう、垂れて。青木の時は食い込んでいくっていうね、浮き上がる、沈む、食い込んでいくっていうところの使い分けがね、しっかり出て、相手がね、ちょっと、仕留めきれなかったかなっていう、好リリーフ、又吉、グッ、ね、ここで、まあ、中日が勝ち切ったっていうね、もしあの時間がある方はね、あの柳のふてった顔を見てると、相当ムカついてんだなっていうのが分かります。はい、そして土曜日、1対3で中日というところでね、まあ、ヤクルトは15安打して1得点っていうところがちょっと厳しかったかなと。普通15安打したら最低でも5、6点はね取れるかなっていうところで、やっぱ1点しか取れなかったっていうね。まあ3回裏、山田がワンアウト1、3塁ランナー塩見牽制アウト、バットバットバット、なんでそこで牽制アウトになっちゃうのっていうね。でその後ショートゴロで1点も取れず、で4回2アウト1、3塁中村レフトフライで、5回吉田がツーベース、坂口ライトフライ、塩見セカンドゴロで、ランナー三塁で山田が三振、まあ、9回宮本のライト前、坂口レフト前で、上田がバンドして山田敬遠、ワンアウト満塁で村上三振、青木ショートゴロという形で、まあ、チャンスはねやっぱヒットを打ってるんでチャンスは作ってるんですけども、まあ、そこをしっかりね仕留めきれなかったっていうところがね、ちょっとヤクルトとしては痛かったかなと。まあ、中日ね、まずはね、ストレート、スライダー、カットボール、非常にコンビネーションも良かったですし、コーナーついて投げれて、今低めの投球ね、グッと素晴らしかった。で、しかも両チームね、フォアボールがね、一つずつっていう、中日の場合はね、この山田の敬遠っていうところが入ってるんで、非常にフォアボールがなく、投球ができたっていうところはね、まあ、お互い両チームのピッチャー素晴らしかったんじゃないのかなと思いますね。まあ、あと10回ね、山崎のタイムリーエラーで2失点っていうね、まあ、フライね、落としちゃったっていうところですけども、厳しい。普通に評論するとね、もうバットなのね、こうついてるからね。でもそんな時もある。腐ってても仕方ない、頑張っていくしかない。山崎頑張れ。そんなことはね、日常茶飯事、俺だって何回でもある、ね。そして、昨日10対3で、ヤクルトというところで、まあ、中日はね、ロドリゲスが雨天中断で28分、これ非常に痛かったかなと。ちょっと流れ変わったかなと。あと、まあカットボールは良かったんですけど、スライダーの制球が甘くてね、ちょっと曲がりも多く甘めに入って、まあ、一気にね5失点というところで、まあ、ちょっとね雨天中断が中日にとってはマイナスの方向に進んじゃったかなと。あと加藤キャッチャーフライ取れず、その後西浦にホームランね。気持ちわかるよ、俺もあった。西武ドームでピッチャー戸部さん、バッター松井和夫さん、キャッチャーフライファールゾーン落として、あ、やっちゃったなと思ったらホームラン。もう相手のベンチに帰りたい気分だった。加藤わかるよ、こっからだよ頑張り時はね。でもバットだよ、俺もバットね。はい、あと8回までね、中日は4安打、さすがにこれは厳しいと。でも逆にヤクルト小川はね、素晴らしい4連勝というところで、まあ素晴らしいグッとピッチングできたかなと。あとしかもね、ちょっと前半はあの勝ちはしてたけど、6回で降板、5回で降板ということが非常に多かったですけど、まあここ1ヶ月、まあ8月15日でノーヒットノーランした時は9回で、23日は7イニング88球で、30日7回106球で、昨日はね8回、106球でグッと。これはもうエースとしてね、まあ連敗ストッパーもあるけども、中継ぎを休ませる、長いイニングをね、少ない球数投げてチームを勝利に導く小川、グッ、素晴らしかったなと思います。さあ続いて広島対 DeNA、 金曜日12対12、引き分け。もう評論のしようがない、よく打ってます両チーム、すごいね。外がね4打数2安打4ホーマー、もうだってもうこれ今までで一番少ない、
今まで。ソフトバンクロってこれよ、ヤクルト中日これよ、日本ハム西武ね。で巨人阪神は雨で中止だったんで嬉しいですけど、オリックス広島 DeNA 書いてること言おうか。9月4日12対12新聞へ行ってくださいと、もう書けませんと。両先発フォアボールはなかったけどよく打たれましたっていうね。で新聞へって書いてます。だからもうよみんなよく打ったねっていうね。12対12引き分け、5日広島2日連続大量失点、大瀬良制球甘く、登録抹消。ちょっと真ん中にね集まりすぎてたかなと。 DeNA 大抜き、まっすぐスプリット、ツーシームカット、スライダー、全ての球種がね完璧と。でストライク先行で勝負できたっていうところでね、まあ相手も的がね絞りづらかったかなっていうところもありますし、まあ大量得点にね守られたっていうところもありますけど、9回112球8安打4三振無四球、無四球素晴らしいね。で一つのフォアボール、プロ初完投、大抜きグッドね。で、6日広島東海って書いてます。一言東海って書いてます。笹岡監督激怒って書いてます。はい、っていうところで、まあ、DeNA はこの3連戦、30点取ってます。30点聞いたことあるな。あ、2005年日本シリーズだ。10点、あ、それで4点でね、34点っていうね。で広島打線も18点取ってるんで、3試合でだから1試合平均6点でしょ。やっぱ、ね、打線はいい形で頑張ってるんですけど、やっぱここまでピッチャーが打たれてね、ちょっとバッテリーともにきついっていう。で DeNA はね、金曜日17安打、そして土曜日16安打、日曜日14安打と47安打打ってんだよね、3試合で。だからもうここまでやっぱりね、パンパンパンって打たれてしまうと、ちょっとバッテリーともにね、全体的に考えていかなきゃいけないっていうところもありますし、まあでもカードが変わるんでね、まあ今週しっかりね、もう一回一からね、頑張ってもらいたいなっていうところもありますし、まあこのね、中継ぎ陣も厳しいね、ちょっと いい時と悪い時の差がね、中継ぎ陣も抑える抑えれないが厳しいですけど、まあもうこれなんとかこれでやっていくしかないんで、そういったところではね、まあもう頑張りどころっていうね、もう里崎もさすがにきついっていう、この3連戦をね、キーポイントとかないもん、もう、ここが勝負どこだったでっていうのがね、ない、頑張りましょう、来週、はい、終わりです。どっかのツイッターでね、カープファンの方が、里崎の総チェック卒業しますっていうコメントを書いて涙が出そうです。見てください。しかも頑張れって言われるだろうっていうねところでも頑張れって言っちゃいます。そんなそういう試合だったんだもん、仕方ないよね。もう負けるときは負けます。しかもこうあります、経験、里崎も経験あります。8点差で勝ってて序盤に取って追いつかれて結果9対9引き分けもあります。6点差ぐらい勝ってて8、9で大逆転された阪神タイガース戦あります。いっぱいあります。毎日10点取られて泣きそうな日あります。でも戦わなきゃいけないのがプロ野球選手、里崎も辞めたい時もあります。でもやれ続けてるのがプロの YouTuber というところで、頑張っていきたいと思います。ということで終わりです。今回さあ申し送り事項やっちゃう。あと言い忘れてた、阪神スアレスグッ、ここ書いてて言ってない、スアレスいいピッチングね、抑えとして頑張ってるね。あと中日のマルティネス抑え、ちょっとピンチ作ったけどストレート力あるね、グッ言い忘れてた。さあ、申し送り事項ちょいちょい言い忘れてたの挟むんで、はい、今日がまだ阪神巨人戦やるね、セリーグなしだって試合終わってないんだもん。巨人阪神が絡まないところでやろうかな。あ、ヤクルトと広島だ。ヤクルトファンの皆さん、広島倒壊してます、打つのチャンスです。広島の皆さん、ヤクルトが怪我人が多いですよ、一気に叩き潰せるチャンスです、頑張って。はい、パ・リーグ楽天の皆さん、ソフトバンクが下がってきてますよ、ここで叩くチャンス、ここで叩いて一気に上位へ。ソフトバンクの皆さん、楽天は浅村が打つよ、島内も帰ってきて、ちょっと打線が上向きのような気がします。浅村に一発打たれると負けちゃうよ。はい、ロッテ日本ハム、日本ハムの皆さん、ロッテが勢いづいてますよ、ここで一気に負け越したら A クラス争いから脱落しちゃうよ。ロッテの皆さん、日本ハムは中田を抑えよう、ここぞの一発は注意です。オリックスの皆さん、西武も怪我人続出、ここが一気に倒し時、西武の皆さん、吉田正尚を抑えろ、抑えないと勝てないぞ、吉田一人にやられるな。
はい、さあということでベストナイン発表します。セ・リーグからピッチャー DeNA 大貫プロ初完投、キャッチャー巨人大城打てる捕手、ファースト広島松山負けるな、セカンド広島菊池負けるな、サード巨人岡本二代目若大将、ショート DeNA 倉本打ちまくり、レフト DeNA 佐野首位打者、センター中日大島堅実、ライト広島鈴木誠也他にいない、特別賞阪神サンズホームラン連発、中日福谷ゴペッチ、中日大野ゴペッチ、パリーグピッチャー西武宇都宮復活 V、 キャッチャーロッテ佐藤プロ初ホームラン将来どうなる、ファースト日本ハム中田翔ホームラン王と打点王現在、セカンド楽天浅村200号ホームランおめでとうからすぐ増えた、サード楽天鈴木大地首位打者から3番目、ショートオリックス足立通算200ギタ、レフトオリックス吉田一郎さん超え首位打者、センターロッテ加藤翔平今が勝負、ライト楽天田中和樹新人王からジャンプアップしろ、 DH グラシアルソフトバンキューバ、はい、特別賞ロッテ唐川無失点不動心、はい、ということで今週終わりです。ありがとうございました。